デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日は Lenovo IdeaPad Gaming 3の画面交換について詳しく説明します。まず、必要な道具を準備しましょう。ドライバーセット、プラスチックのヘラ、クリーンな布、そして新しい画面を用意します。バックスラッシュ N 最初に、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを取り外します。これが安全のための第一歩です。次に、画面の周りにあるプラスネジを外します。これらのネジは通常、画面の下部と側面にあります。注意深く保管してください。バックスラッシュ N 時に、プラスチックのヘラを使って画面のフレームを外します。少し力を入れる必要がありますが、慎重にいってください。フレームを外したら、内部の接続を確認します。バックスラッシュ N 画面の裏側には、ケーブルがいくつか接続されています。これらを慎重に外します。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。修理を専門とする業者に依頼することも良い選択です。バックスラッシュ N 新しい画面を取り付ける際は、まずケーブルを再接続し、しっかりと固定されていることを確認してください。接続が完了したら、画面をフレームに戻し、ネジで固定します。バックスラッシュ N 時に、画面が正常に動作するか確認するため、パソコンを起動します。画面が表示されれば、作業は成功です。バックスラッシュ N 最後に、内部の清掃を行います。ホコリやゴミを取り除くために、クリーンな布で内部を拭きます。バックスラッシュ N これで、Lenovo IdeaPad Gaming 3の画面交換が完了しました。もし何か問題が発生した場合は、修理前の見積もり提供を行っているので、ぜひご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。